サーコン入ります。さてどんな目が出るか。力知らずが我が拳の前に切れ伏せがいい。どうだろう秀吉、まずは彼らに任せてみないかい。ほいっと、あらよっと。掴んだ未来もかけなきゃ離れていっちまう。さあ一発勝負だ。シーマサコン入ります。三成くんについてきた若者だ。誰かを思い出さないか秀吉。俺結構いい感じだね。石田軍が切り込み隊長シーマーサコン、いざ勝負。このままあれが生き絶えれば三成は我は剣術かい、それとも蹴り、好きな方でやってやんよ。綺麗にスカンピンだ。何もかも吸っちまったよ。先へ進めませぬ。どうだい驚いたかい。この城は水も防壁として使うのさ。おお来たか。主も見やれ、天涯に咲くスミレ色の星よ。我はな、あれが欲しくてたまらぬらしい。お膳立ては整えたよ。さあ君の思う通りに戦ってみせてくれ大谷君。我を白々しく思うか。この装いではまあ無理ない。最後に主が勝れば、それで我らの勝利よ。大谷様、今は石田の軍師でも、いずれ豊臣の軍師と。近頃の我はな、裏側がざらめいてたまらぬ。我が本当に求めたのは行部。なぜ裏切った。なぜ私を見捨てて生き耐えたんだ。そうだ、急げ、私に殺されに来い。手洗ったマクロがドロドロ横たわっておるわ。これが犠牲の果てに秀吉様の明日。
や、君もなかなかやるじゃないか。やりましたな。この調子で堀の水をどんどん抜きましょうぞ。本当に愚かだよ、無駄に規制を上げる君たちは。情などいらぬ、愛などいらぬ。覚悟せよ。お任せくだされ。煮え切らねえのは最低だし、立ち止まんのも最悪だ。つい戦の手を止め見とれてしまいまする。豊臣ウアンか。そんな風に呼ばれてみたいぜ。I'm a Sakoshe. あんたを絶対出世する。俺の人生、サコンさんにかけた。おうよ。さて、一丁派手に言っときますか。半兵衛様、秀吉様が居城の番犬となる許可を。いいよ。けれど、くれぐれも吠えすぎないようにね。すでに許可はいただいている。英語に仕え続ける許可を。シーロの雲よ、火を隠せ。この心に刺す明るみよ、一つ残らず消滅しろ。我らが50人がかりで挑んでも到底及びますまい。いざ戦場に立つと力がみなぎってくるものよ。 What is this? この勢いに水を差さねえよう俺は引っ込んどくぜ。Send the food for Sarah. あの場合の一番やり、見事ものにしてみせい。僕が軍をまとめておきながら、すまない、秀吉。敵大将を撃つまで、お無理は禁物ですぞ。確実に訪れる輝かしき勝利を。勝手なもん。とにかく間合いにさえ入らなければ怖くねえ。歯がゆさ、甘んじて受けるものか。さあ今度無造作にその身を晒しすぎだ。我英王に使える許可を与える。申し訳ございません、半兵衛様。
ね。たまには無茶でもしてみるか。足軽入ります。天下取ったら俺たちの暮らしも良くなるんだよな。主の名に恥じぬよう振るうことこそ我らが務め。君の役に立っているかい、秀吉。残念だね。君がたどり着くことはないよ。この僕がいる限りね。ここから先は僕が挑戦し、君の力を試させてもらうよ。僕より秀吉に叱ってもらうという。愛すみませぬ。博打か。昔点々にされた思い出が。大谷様とも仲良かったり、何気にすげえよ左近さん。
ことだぜ。ほいっと、アーレット覚悟は用語だぜ。覚悟は用語だぜ。良いカミラの者、生きて帰りたければ前に進め。大丈夫さ、君ならやれると信じているよ。かしこまりそうろ。その程度のあがきでは我の顔色は変えられぬぞ。豊臣が将の意地我に見せてみよう。待ってました。芝の左近入ります。どうすか三成様、俺たちすっげえ頑張っちゃってますけど。1対100で戦っても負けないだろうぜ大将は。取れる選択肢が多すぎるというのも考えものだね。悩みの種といえば一部の兵が緩んでいることかな。悪いね、急いでいるんだ。早く済ませよう。僕がこうして夢を見ていられるうちに。この城をここまで攻略するなんてやるじゃないか。でも剣でのせめぎ合いの実力はどうかな。少し半兵衛に頼りすぎておるか。聞け半兵衛、お前を失うわけにはいかぬ。負けても恨みっこなしって言ったよな。あれ言ってなかったっけ。一刻も早くここから立ち去ることをお勧めするよ。狂気の層が今に一回、頭もよけりゃ腕も立つ、おまけに色男、ずるい。色のことは聞いてない。よし、用語だぜ。半兵衛、我らが夢必ず果たしてみせる。過去であろうと未来であろうと我が拳で掴み砕けぬものなどなし。天地を買い、我が力に屈せよ。よくぞ我の前までたどり着いた。褒美だ。
魔王の拳を受けるがよい。偽りの民、偽りの王、それら全てを打ち砕くのみ。我が憂いの傘を見よ。人の価値ってのはどんだけ無理ができるかだろう。さあさあ、はったはった。振り絞ってこその力。この国のためならば喜んで血を捧げようぞ。我が豊臣は警告の軍なり。従え、強き日の本を築くために。俺は日本一ついてる男だ。なんせ三成様に拾われたんだかんよ。この程度の力で将を名乗るか。左腕に近しい島左近よっ。まあこんなもんでしょう。